本日は荒川区議会議員候補山本ゴムの最終マイク納めにご参席いただき誠にありがとうございます。まず8時までの選挙戦を戦い切って、このような声で皆様にお話しいたしますこと誠に申し訳ございません、お詫びいたします。しかし本日23時59分59秒まで皆様にまずこちらサンパウロ荒川大ホールでお声を届けて、そしてその後も駅に立って最後まで無所属の山本ゴムの意気込みと、そして荒川区議会にこれにかける思い、そして日本を守っていくと、無所属の立場ではありますが、より広いネットワークを今のうちに作っておいて、どのタイミングであっても皆様に必要とされる、そういった時に動ける、そういった私のまずは活動の起点と、この荒川区をさせていただきます。長くなりました。まずは私の国会議員政策担当秘書、北海道時代に同じ事務所で仲間で戦いました北海道の同僚を紹介をいたします。まず彼に、語っていただいて、私の働いていた頃のエピソード、そういったものも